みなさんこんばんは、ロッキングバースアイナイです。こんにちは。こんにちは。お久しぶりです。お久しぶりです。見えてるのかな。僕たちこうやって INI が生配信を行うのは初めて。初めてね。緊張しますね。緊張する。バクバクですね。バクバク。始まる10秒前くらいまで。みんな緊張し始めたから。ね、ちょっと僕も緊張してるんですけど。緊張してるね。はい、今日は、僕が MC を務めさせていただきます。キムシ、よろしくお願いします。ヨーロピング。じゃあまずメンバー一人ずつ自己紹介からね始めましょうか。はい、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 木村雅也です。よーい。今のヒロミさんじゃ大嘘だね。大嘘ついてる。めっちゃうまいですね。めっちゃぼーっとしてた。口ばっかしてたら面白い。木村雅也です。よろしくお願いします。リーダー指導者。はい、皆さんどうもこんにちは、高塚ヒロミです。よろしくお願いします。下をこぼれも。はい、西ヒロトです。お願いします。はい、尾崎匠です。よろしくお願いします。めっちゃおこぼれ。はい、藤巻京介です。よろしくお願いします。はい、松田陣です。あ、こちら松田陣です。よろしくお願いします。はい、田島翔吾です。よろしくお願いします。よろしく。赤いね。はい、佐野雄大です。よろしくお願いします。はい、池崎理人です。お願いします。お願いします。はい、後藤健です。よろしくお願いします。ちょっと行きましょう。はい、最後僕シューフェンファンです。よろしくお願いします。はい、ということでよろしくお願いします。よろしくお願いします。お願いします。はい、11月3日にリリースされる僕たちのデビューシングルに関する情報が、たくさん発表されました。はい、はいはい、ミニの皆さん、たくさんチェックしてくださいましたでしょうか。ありがとうございます。ありがとうございます。そういう聞こえてきた、聞こえてきた。ちょっとね、発表されたのを改めてね、ちょっとミニの皆さんに説明お願いします。はい、お願いします。まず僕たちのデビューシングル A のジャケットロゴ、ジャケット写真、そして CD の収録内容、まああとなんといってもダブルタイトル曲であるロケティアとブライターのティザーが公開されましたね。はい、すごい良かったね。よかった、良かった、本当に全員、そしてその2曲から僕たちが、今後音楽番組などで、披露することになる活動曲をミニの皆さんに、ミニの皆さんの投票で決定することになりました。ありがとうございます。かわいい、かわいい。そうですね、昨日ね、その投票期間が終わったわけなんですけれども、投票してくださったミニの皆さん、本当にありがとうございます。本当にありがとうございます。はい、そして今日この YouTube 生配信を行う理由はまさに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 投票してくれた、活動曲がどちらの曲になったのかっていうのを結果発表を行うためです。どれくらい気になる、気になる、気になるかな、気になる、気になるすぎる、気になるね、気になりすぎる。どんくらい、どんくらい気になる。こんくらいです。うわ、全然気になる。全然じゃん。じゃあ、ちょっと、すいません。はい、すごく気になるところなんですが、結果発表する前に、僕たちの最近の
近況から皆さんにしましょう。久しぶりですからね。まずね、そう、冒頭からミニミニと言っておりますが、はい、僕たちを応援してくださる、ファンの皆さんのファンネームが決まりました。はい、ありがとうございます。ね、みんなでね、呼んだことないじゃん。おっ、はい、一回ここで改めて呼んでみようか。はい、はいはいはい、いきますよ、せーの、ミニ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 ちゃんミニちゃんか、いろんな呼び方あるね。ミニちゃんミニちゃんミニこれだ、ミここかミニミニにはね、どんな意味が込められているのかね、ちょっと改めて匠説明お願いします。僕で、匠お願いします。はい、僕に申しますよ。ミニはですね、M-I-N-I あってます、あれよ、ね、M-I なんですけどM がメモリー、メモリー、思い出ですね。なるほど。 I-N-I と思い出をファンの皆さんと一緒に作っていく思いが込められています。あーあー、なるほど。完璧やろ。はい、他にもですね、ミミプラス INI で INI をミに行きたいという意味も込められてるんです。おー、いっぱい練習してたもんな。いっぱい練習しました。練習しました。ミの皆さん、たくさん僕たちと幸せな思い出を作っていきましょう。よろしくお願いします。お願いします。よろしくお願いします。いい、いい名前や。はい、そして、11月13日14日に INI ファーストファンミーティングの開催も決定しました。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。ミニの皆さんにお会いできることを、本当に楽しみにしています。はい、はい、はい、楽しみです。楽しみです。楽しみだね。あっちゃ、いやー、もう、まあ、ドキドキしてきたよ。ドキドキする。もうドキドキするね。うん、楽しみ。そして、僕たち INI の挨拶も決定しました。はい、そうだそうだ、しました。挨拶に込められた意味を、広めをミニの皆さんに教えてあげてください。はい、じゃあ僕が説明したいと思います。お願いします。僕の広め、はい、僕たちの、自己紹介のフレーズはログイントゥアスっていうことに決定したんですけれども、はい、こちらの言葉にはですね僕たちにミニの皆さんがログインをして僕たちのことをもっともっといっぱい知ってもらいたいっていう意味が込められています。そして僕たちを、たくさんの人に広めていきたいっていう意味が込められておりますのでこういうことだ。そんな感じですね。はい、そして手ですね。お、こちらになりますね。はい、何を、はい、皆さんもちょっとやってみてください。左手でこの形をやって、右手でグッドサイン、それをくっつけて合体ログイントゥアスです。こちらはですね、いい、僕たちの INI のロゴがモチーフになってます。はい、これはですね、タジ君が発案してくれました。ありがとう。思いついちゃったね。ありがとうございます。天才だよ、マジで。はい、何でもやってみてください。天才だよ、天才だよ。ジーニアス田島。いや、自分たちのね、こう挨拶決まるってすごい、なんかすごい、なんかかっこいいね。かっこいい、よかったよね。よかった、うん、まとまってきた感じがあって、うんうん、ドア開けるときもこうだもんね。やばいね。どうやって京介も開けるときこう。俺違うね。京介はどう開けるの。うわこれ俺もこう、普通だ。仕切ったね。どうですか、挨拶に関しては。挨拶に関しては、本当にもう挨拶とか、さっきのミニもそうですけど、本当に自分たちのこうね、いろんなものが決まっていって、来て、来て、決まっていって、本当にデビューが近づいていってる感じがして、本当にワクワクしますね。誰が喋ってるのこれ。ありがとうございます。実は僕たちのデビューシングル初回限定版 A と初回限定版 B には特典 DVD が付いています。おお、知ってるか。マジか。そのタイトルがですね、ログイン INI なんです。おお、何でしたの、ログイン INI。 なんかね、どんな内容かと言いますと、こうメンバー同士がね、これ恥ずかしいんですけど、カップルになって。え、わー、言った言った、めっちゃ楽しそうに言ってたじゃん。あ、そうか、
あらはちゃん、お互いにこうログインしてこう最高のケミストリーを見せるため、そしてミニの皆さんとも、ログインするためにさまざまなゲームに挑戦するという内容で、撮影もすごく楽しかったですよね、これね。楽しかった、楽しかった、楽しかった。タケル、どうでした？あ、僕は、そうですね、僕はなんで笑ってるの？いやいや、言ってそうですね、僕はとあるメンバーとカップルになったんですが、もうこれまでにないぐらい最高に甘い、ふんわりしたケミストリーができたのかなと思います。楽しみですね。はい、ミニの皆さんうまくないね。ミニの皆さん、はい、ぜひ楽しみにして待っていてください。はい、はい、はい、それとですね、あと、まあ、もう一つ注目してほしいのが、そのログイン INI の MC を務めてくれたのは西くんです。ありがとうございます。マジで僕なんか結構自由奔放にさせてもらったんですけど、全部西くんがガッて最後は締めてくれて、もうすぐみんな全部拾ってくれる MC でした。もうすぐみんなどっか行くから、すいません本当にもうめちゃくちゃやりやすかったわ。もう汗だくでしたから。汗だくでしたよね。めっちゃ汗だくめっちゃ汗だく耳真っ赤やったしな。耳真っ赤恥ずかしい。僕も頑張ります。頑張ってください。お願いします。今日はよろしくお願いします。本日はお願いします。まあそのね、ヒロトの MC っぷりとタケルの甘いケミストリーはぜひ DVD でチェックしてください。はい、チェック。ログイン会えない。まあなんかそういうね、初めてのことがたくさんあって、ジャケット撮影だったり、MV 撮影だったり、本当に経験したことのないようなことがこの期間ありましたけど、雄大、特に印象に残っているものとかありますか？はい、そうですね、今回の MV とかで、まあ、メンバー全員ちょっとしたお芝居とか演技とか結構させていただいて、もうメンバー全員めちゃくちゃかっこよかったんで、皆さん楽しみに待っててください。お願いします。さっきもね、言ったけど監督さんに褒められてたんで。あー、そうですね。いや、褒められてた。そう、演技早か言うて、ね、それも楽しみに、はい、教えてください。はい、ということで、たくさん僕たちの近況をミニの皆さんにお話ししたところで、おっ、いよいよ、おっ、いよいよ、おっ、と結果発表に参ります。いいね、こんだけ盛り上がってくれると嬉しいね。よし。まあなんですけど、まずおさらいします。はい、まだ結果発表がまだ前っぽかった。おさらいさせてください。まだ、ね、はい、まだまだだ、まだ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 あれで、なんだあれで、はい、僕たちのデビューシングルは「ロケティア・ブライター」というダブルタイトルで発売することになったんですが、はい、はい、どちらの曲をメインの活動曲にするかを皆さんの投票によって決めさせていただくということだったんですが、はい、9月18日に2本の MV ティザーが公開されて、約1週間の投票を行ってもらいました。もう1週間経ったんだね。おまじで。早かったね、この1週間。早い、マジで。たくさんね、反響、コメントとかもいただいて、本当に嬉しかったです。はい。はい、本当にね、それでたくさんの方に投票いただいたとのことで、本当にありがとうございます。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 それでは、なんで笑ったの？いやいや。どうしたの？本当？いやいや、いやいや。いやいや。楽しくなっちゃったの？楽しくなっちゃったの？投票結果発表します。おお。発表するよ。曲をね、よし、あのね、リヒトとね、フェンファン、改めてミニの皆さん、またどんな曲だっけってなってるかもしれないから、ね、そうですね、それが楽しくて笑っちゃって、食べますね。なるほど、まだしないよっていう先取りしちゃってる。あ、なるほど、じゃあ納得です。楽しかったね。リヒトが、はい、じゃあ一旦落ち着きの、まず、はい、僕がロケッティアを紹介させていただきます。ロケッティアは、INI の力強さを見せつけるような、パワフルなパフォーマンス曲となっております。よしよし。で、そうですね、あのロケットのようなスタートを切って、高く広く、皆さんに知ってもらえるような起爆剤となるような曲なので、よろしくお願いします。はい、はい、
何の前お願いします。何の前ってそのロケティアと対照的にブライターはすごい、うん、その甘い、はい、ピアノの曲調になっていて、うん、でその曲にねその一人で道を失った自分に対してその大事な人がその道を照らしてくれて、でそれで前に進めるようになって、すごい、なんなんあったかいイメージが含まれていて、あったかい、あったかい曲。めっちゃ上手やね。すごい対照的な曲ですね。本当に対照的なんだけど、うん、みんなどっちになるか想できますか？本当にガチで分かんないですね、うん、どっちも良さがあるね、どっちも良さがいいね、どっちもすごい、どっちもいい、すごい本当に、いや楽しみ、マジで楽しみすぎるね。そういうことだ、そういうことだ、そういうことです。膝もね、再生数もこう、うん、そういうことなんですよ、うん、それ言ってたっけ、それ言ってたっけ。これ、あ、あれ、あれ、あれ、シールハートじゃん、シールハートや、ついにこの封筒の中に投票結果が入っているようなんですが、ダイヤ派逆にリーダーの僕から、えなんでやずるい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 ぞ、おい、おい、ありがとうございます。そういうことしていいんだ。いいんだ、そういうこと。リーダーのね、トッピングもあるからね。先のリーダー、そういうことしていいな。俺もリーダーやってけばよかったな。この日のためにね。うわ、やべ、緊張してる。緊張するんだけど、マジ緊張する。ダメ、覗いていい、やばいね。見せて、見せて、覗く、覗く、どういう感じ、ちょっと反対に出して、見えた、見えた、どういう感じ、どういう感じ、行きます。どっちのやつ？どっちの？じゃあメンバーのみんなにも見せたいと思います。いいね。ちょっと待っててくださいね。もう決まるやろ。先に見させていただきます。ちょっと待っててください、ね。もう決まるやろ。行きます。やばいって。はい、せーの、ドン！皆さんにも発表しましょうか。はい、発表しましょう、はい、INI デビューシングル A の活動曲は、ガガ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 ガ。はい、ということで、はい、ロケティアに決まりましたが、はい、ジーンどうですか、改めて。いやそうですね、すごいもうびっくりしましたね、なんかうわーみたいな、みんな反応してくれたんですけども、うん、自分たちしてくれたんですか。いやなんか自分たちのやっぱり代表選んだの自分たちの代表曲となるわけじゃないですか。そうやな、うん、ロケティアが、うん、まあ、やっぱりそう緊張しますし、うん、けどこれを堂々とパフォーマンスしなきゃいけないので、うん、僕たちもこれからもっともっと頑張っていきますので、皆さん応援よろしくお願いします。お願いします。はい、まずは、はい、今回のロケティアはなんと全体の、投票数の 70% 以上の票が、ロケティアに集まったみたいですね。インパクトですね、はい、すごい、たくさん投票してくださりありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。はい、そしてたった今、はい、発表された僕たちのデビューシングル活動曲となるロケティアのミュージックビデオが、この配信終わってから INI 公式 YouTube チャンネルに、はい、本日の24時に公開されます。ありがとうございます。出れませんね、出れないね、今日は今日は公開されるよ、今日は寝させないぞ。ちょっと夜遅いですからね、うん、はい、目をね
目を開いて、はい、開いて、うん、ちょっと待っててもらえたら嬉しいです、はいはい、今日は夜更かししてください今日だけ許しましょう今日だけ、うん、で僕たちもねその24時に見れるかと思いきや何ですか今そこにありますねどっから声初めて言いますよね僕たちもあれだやばいやばいちょっとね、ミニの皆さんに申し訳ないんですけど僕たちが今ここで先にロケティアの MV を見ちゃいましょう、はい、イエーイ MV リアクションやったあ、始まってる、はい、かっこいい、かっこいい、ちなみにちょっとまだ発表されてないので無音で再生してます、はいうわ、これ最初なんかちょっとティーザーと違うような、ね、確かにすげえすげえすげええぐいねえぐっうわうわめっちゃかっこいいうわすげえすげええぇディーくんすげえうわうまきょうちゃん見ましたうまかっこよ上手ヘルフォンズヘルフォンかタグインうわ、行儀悪いなこれ今どこだ次回うわすげえ迫力すげえどうしようやばいなうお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 うここのシーンなんだここなんだね、ここなんだねあ、マスダックやばいなこれだここかっこいいここやばいやばいやばい最強やうわぁすごいけけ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 きれいわすっげえわいいなめちゃめちゃいいやばアジトまさかのすげえかっこいいここなんだお、ダンスブレイク入りましたねおあれ？あれ？きょうちゃん浮いた浮いたねうーいかっけーえーい超人よいらばーいおーおーおーえーどんなシーンやったこれが UFO でちょっと行ってきたわいつ行ってたんですかそっか行ってきたねいつ行ってたんですかえーかっこいいなえーすごいなったな今おおおおおお若干のおぉあ、出たおぉ来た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 うわぁおぉすげぇすげぇうわぁかっこよえぇうわぁそうやってやるんだうわやばかった、まあ、すごい迫力があってあっという間に終わりましたね、ね、短く感じた、ね、短かった短く感じたすごい無音でもなんか感じるものがあったそうだね頭の中でめっちゃ曲流れてたいや見どころありすぎて難しいですね初めから最後まで全部見どころだったな盛りだくさん、かっこいいな、うん、まだ僕たちしか見てないから全てはお教えしませんお教えしません
24時に絶対見てください。あー、ね、やばい。はい、そうですね。 MV で見てほしいポイントとか、はい、ダンスのなんか振り付けポイントとか、はい、ちょっとだけ見る皆さんに教えてあげて。はい、ダンスのポイントはやっぱりサビとダンスブレイクがポイントかなと思ってて、サビのダンスはやっぱり一つポイントあるんですけど、それが音にハマっててめっちゃ皆さんに真似してほしいので、でもまだ MV 見てこれだっていうのを見つけてください。はいはいはい。あと今サビは本当に力強くてめっちゃ見てて気持ちいいのと、あとダンスブレイクもあるので楽しみにしててください。あと MV の見どころはやっぱたくみくんですね。たくみくんがあのティーザーにもあったじゃないですか、あのたくみがあの教室でもうすごい察知能力で、あのロケットを発射するのを見つけて、あーなるほどね、けど察知能力、そのたくみの察知能力の高さ、うん、感動しました感動しました。もう誰よりも早く見つけたんで、ね、自分が、ね、よく見つけれたよ、すごい、ね、本当なんか一番遠かったのなんか聞こえたんですよ、しかも寝てたよ。寝てました授業中寝てたんですけど、それは謝るんですけど、よくないよね、よくないです、よくないね、それはごめんなさい、謝ります先生の話ちゃんと聞こう。でも本当すごいすごい良かったじゃんすごい匠の人格怖い、匠の人格まさかこれに来ると思ってなかった準備してなかった、ごめんなさい。はい、どうぞ。でもそういうどうぞどうぞちょっとフェンファンとかどうでした？はい、いやーなんかあのねやっぱんあの人のあの撮影一番最後まで なんだろう、あげた、そうね、俺分かる、俺あの人のシーン、あの人のね、あの人のシーン、俺とジン、すごかったね、すごかった、すごかった、あのシーンやっぱ ね見どころ、なんすごかった、感じた、好き。かった感じちゃったなんかこの面白いエピソードあったって人いますか？あーなるほど、面白いエピソードあないか、いややっぱクランプだよな。あーめっちゃえんだ、それは結構俺も推しなんだよね。いや全員が全員好きだったからね、あれはわかんない、説明してあげてよ、ミニの皆さん。あまあそうですね、まあ結構どんぐらい言っていいんだろう、まあ、まあ普通に結構みんなでそれぞれこうサビとかでジェスチャーのカットも撮ったんですけど、回しながら雄大の一瞬映る雄大がもう刺繍を全部使ってもう全方向に全方向にねなんか発射しとったみたいな全力だったら全力だった、ね、全力だった倍速がかかったもんね。よっしゃ決まった思ったら見事に勝ってたよ俺もちょっと期待してたもん、ね、あ、そのまず来たと思ったら、できたあれあれなかった、一番パワフルだったもんね一番パワフルだったちょっと思い出すだけでちょっと笑えてきちゃう、マジで面白かった定期的に見てるもん俺も見てる好きすぎて。フェンファンの演技も好き。途中にタジとさヒロトのシーンあるじゃないですか。 あれも結構なんかすごいかっこいい、あれこだわってましたね、あれよかったね、でも意外と難しかったよ、ね、意外と難しくて撮り終わった後も監督さんにお願いしてもう一回やりたいですって言ってやったりしたね、よかった、いやめちゃくちゃかっこよかったです、本当によかったね、いやめちゃくちゃかっこよかったマジで。まあ個人的にはあの宙にね釣られるシーンがあったんで、まあその辺はえお何それは本当に見どころでしたね、はい、もう気になってしょうがないでしょ、あのシーン、ね、あんな感じで使われるんだよ、ね、本当すごい風に、うん、やっぱすごいですね、あれすごいすごいわ、どっか行っちゃってたもんね、え超人だったね、超人やった、まさかあんな飛んでいくとは思う、あんなね、マジで、ね、あんな飛べたんすね、あんな飛べたんすごい、ごめん黙っててごめん、あ、ほんとに実はね、やっぱインポスターすごい力秘めてた、インポスターね、インポスター、誰も分かんない、誰も分かんない、あの回だけだから俺インポスターあったの違うよ
ミュージアムだったよね、はい、今日のねこの後24時に公開されるので、ミニの皆さんは楽しみにしていてください。はい、はい、見てください。さらに僕たちも知らないんですけどこれね、うん、MV 公約もある。MV 公約、MV 公約なのでそちらも楽しみにしていてください。何ですか。お願いします。そしてまだまだお知らせがあります。京介と色文お願いします。はい、あれボッとしてたね、はい、あれボッとしてたね。全然はい、ということで、はい、この後、はい、24時に、MV が公開されるということなんですが、同時にロケッティアとそしてブライタータイトル2曲配信、先行配信がスタートします。聞けちゃうんですか。聞けますから。やばいよ。やばい、ね、いいんですか。いいの。いいの。いいの。聞けちゃうんですか。ダメだと思うでしょ。ダメだと思う。いいの。いや、いいんだ。え、本当にいいの。これがいいの。ありがとうございます。ほぼデビューやもんな。ほぼデビュー。ほぼデビュー。ほぼ。まあまあまあ。そして、はい。はい、そして、LINE ミュージックでの再生キャンペーンやデジタルキャンペーンもありますので。ぜひたくさん聞いてください。詳細は、明日の10時に INI の公式ホームページに出るのでぜひチェックしてみてください。お願いします。お願いします。お願いします。はい、活動曲は一つに決まったんですけど、はい、どっちの曲も聴けるということで、はい、ミニの皆さんぜひたくさん聴いてください。お願いします。ロケティアはもちろんブライターもめちゃくちゃいい曲ですよね。いや、はい、めっちゃいい曲なのでたくさん聴いてください。そしてもう一つたくさんそしてがあるんですけど、はい、はい、お伝えしますまだあるんですか。はい、タジお願いします。はい、お願いされました。プレスがね、息切れされたあます。事前にお知らせがあって知ってると思うんですけど、僕たち明日Kコンタクトハイファイブに出演させていただきます。ありがとうございます。ありがとうございます。はい、INI として本当に初めてのパフォーマンスなので緊張感もあり、本当に自分たちの思いを精一杯込めて全力を尽くしますのでぜひ見守ってください。お願いします。お願いします。お願いします。緊張しますね。緊張します。もう今も憧れのステージに立つということで本当にタジみたいにみんな緊張しているんですけれども、はい、本当に嬉しいし、感謝の気持ちでいっぱいです。はい、みんなで頑張っていきましょう。明日は、はい、頑張ります。頑張ります。やるぞ。はい、そして、最後になりますが、今日は僕たちのデビューシングルの投票結果を発表させていただきました。はい、投票してくださった皆さん本当にありがとうございました。ありがとうございました。はい、皆さんの投票のおかげで、僕たちの記念すべきデビューシングルが完成するようで本当に嬉しいです。はい、僕たちまだねデビューを控えていて、準備期間でございますけれども、こんなにたくさんの方にこう見ていただいて、待っていただいて本当に、皆さんがいるから、ミニの皆さんがいるから僕たちこうして活動できて頑張れているなと日々ね実感しながら、生きています。生きてきてます、はい、これからもそんなミニの皆さんに、いい楽曲といいパフォーマンスをお届けできるように、これからも日々頑張っていきますので、これからもぜひ応援をよろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、それでは最後の挨拶をしてミニの皆さんにお別れしましょう。早かったね。いきますよ。はい、以上アイナでした。バイバイ。くれてありがとう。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 